動き作文です。これは何かというと、先生が例えば教室に入ってきて、黒板に文字を書いたり、それを消したり、自分の机に座ったり、教室の中をうろうろしたり、という一連の動作を作文にするというものです。あんまり長いと大変なので、最初は短めに、チョークを持って、見て、置くとかでもいいです。この動きを子供たちに作文をさせてみましょう。最初は一文でいいよとか、短くていいよっていう話をするんですが、それでも長く書く子がいるので、その長く書いた子を取り上げて紹介させて、お、すごいね、こんなに書けたらすごいねって言いながらレベルを上げていくというのがこの動き作文です。もう子供の回答例としては、育休先生が大室にチョークを取って、そのチョークを見つめ始めた。しかし、その思いはチョークには届かず、チョークは先生の手から離れていった。みたいな感じで書く子もいて面白かったですね。かなり作文力がある子だったんですけれども、そういった先生の動きを作文にしていくというのが、この動き作文です。まあこれに慣れてきたら、例えば先生だけではなく、ある子を取り上げて、その子の動きを作文にするとか、外の景色を作文にするとかいうちょっと抽象度の高い作文遊びにも発展することができます。この動き作文楽しいので、ぜひやってみてください。